はい、 J チャンネル J です、今回はね、タイトル通りなんですけど、ストロークの上達で、ストロークでね、いい音を出すにはですね、いろんなこう関節を使ったりしなきゃいけないとか、いろんなこうテクニックがあるんですよね。姿勢とかもありますけど、今回それをね、いい音で出す弾き方っていうのをやってみたいと思います。興味がありましたら見ていただきたいと思いますが、やっぱりこう初心者の方、ギターを買ってじゃんじゃか弾くのはいいんですよ。教則本見てやる人もいるだろうし、動画見てやる人もいるんですけど、やっぱりね、あの音の出し方がね、あんまり綺麗じゃない。本当にストレートで言えば汚いんですよ。例えばね、これをね、こんな感じで弾いてるとギターもね、やる気なくなっちゃうと思うんですよね。あのやっぱりこうね、そのギターの値段にもよりますよ、ランクにもよりますけど、その買ったギターの一番いい音で出してあげることが一番ギターが喜ぶんじゃないかと思うんですよね。いや、ギターは喋らないとか言い出したらもうちょっとめんどくさいんですけど、やっぱりこう物を大切にする人は僕は好きですけどね。その意味でこう打楽器と同じように叩く奏法もあるんですけど、こうやっぱりこういう感じですごいね、汚い音も抑えてないし、しっかり鳴ってないけど、とにかくこうやる。もう本当ね、騒音以外にないですよね。なので前も言いましたけど、自分がジャーンとやるのが10だったら、もう6か7で十分いいんですよ。これが10だったら、6か7で弾いてください。で、それぐらいであんまりね、ジャンジャカジャンジャカ弾かなくて、自分の耳も痛いと思うんですよ。耳が聞こえないのかな。こうあんまりやると、音がこんなやると、まあ盛り上がってやるかもしれないけど、やっぱりこうある程度こうね、いい音でね、出したいなと思わないのかな。思わないと思ったらもうこれでね、動画終わりなので、また違う動画見ていただきたいと思いますけど、やっぱりこうね、それなりのギターのね、いい音を出したいんだったら、またね、続けてみてもらいたいと思うんですが、それにはですね、一番、まあ、テクニック的なものもあります。前回もやりました、あのギターに自分のね、体に合ったギターを選ぶというのと、まあ、肘を支点にして弾くのはいいんですけど、肘だけ支点にしてジャガジャガやってるんですよね。こう上下上下だけやってるんですよ。上下だけじゃなくて、あとね、手首の関節もここからここまで全部使うんですよ。こういう肘を支点にして、こういう感じじゃなくて、これをこう、前もやったと思うんですけどね、ちょっとカメラを、こちらのカメラを見てもらったら分かりますけれど、手首がね、前面とこの上からのこういう感じで引くんじゃなくて、ここのこう、このここらのこの回り方分かりますか。こう今固定されてるでしょ。普通はこのまま固定されて弾いてるんじゃない。普通はこういう感じで固定されて弾いてるんだけど、綺麗な音を出すには、その弦にこうタッチするときに一番いいタッチがいるには、しっかりこう回してあげるんですよ、手首をしなやかに。このね、こうじゃなくて、こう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 、だから肘からのこういう感じの振りもあるけど、こういう感じもこう自在にこう、意味わかりますかね。アップなラップな感じでこうなっていく、ダウンアップ、アップダウンの手首の動き、分かりますか。ここらが動いてるでしょ。こういう感じでこう動いてない弾き方と動いてる弾き方は違うんですよ。
だから関節がここで肘から一回ここでもこう動いてる感じ、肘をこう支点にしながらこういう感じで動いてるんですよ。こういう練習したらどうでしょう。あのこうね、こういう感じで、それもあの力抜いて、たまに大きいのはいいですけど、最初から最後までジャンジャがやるとうるさいです。なので弾き語りをやるんだったら歌とギターのバランスをよくやった方が僕はいいと思いますけど、よかったら参考にしていただければと思いますね。でしっかり使おう、この練習ですね、こういう練習、こういう練習、こうじゃなくてほら肩の肘の方で固まってるんです、これ固まってぐーっと力任せにやってるんじゃなくて、手首を伝えながら、こんな感じで練習してもらったら綺麗な音が出ると思うんですけど、いかがでしょうかね。どうでしょうか、参考になりましたでしょうかね。今までこうジャンジャがやってる人もやっぱりこう録音取ってみたら多分わかると思うんですけどね、あギターだけうるさいなというのがあると思うんですけど、それが気づくか気づかないかで今後の上達がぐんと変わってきます。気づかない人はもうそのままですよ、もう本当にもう あの人ギターうるさいなという思われるだけ。だからそのバランスをね、歌とのバランスをしっかりこう考えてやるといいと思います。はい、大きなおせっかいかもしれませんけどね、頑張ってやってみたらいいと思います。 J チャンネルでした。ではまた。ではまた、バイバイ。